ラオス留学生のステージは司会を担当させていただきます。なんと申します。วาสนาです。よろしくお願いします。ラオスはたくさんの民族から生まれています。力を表して暮らししています。本日はその美しい文化を表す踊りをいただきます。ต่อจากนี้ไปสมาคมนักศึกษาลาวจะมาฟ้อนในบทเพลงเผ่าลาวสัมพันธ์ประเทศลาวประกอบมีหลายชนเผ่าและในบทฟ้อนนี้จะมาแสดงออกถึงความสามัคคีระหว่างชนเผ่าลาวและความงดงามของชนเผ่า準備が整ったようにそれではどうぞご覧ください。ขอเชิญรับชมได้
ラオス人留学生協会の皆さんの素晴らしいね舞踊でしたけれどもね、ラオスってやっぱこの舞踊っていうのがね本当こう特徴的だっていうかね、踊りがね、で今日最後のフィナーレのところでもね皆さんに参加していただいてやっていただきたいと思うんですけども、ラオダンスってあるんですよ。ラオダンス。ダンスめちゃくちゃ難しい。難しいですか。足動かしたりとかってあって、でこれをね覚えるのがなかなか大変なんですよね。で昨日も実はちょっとやったんですけど、昨日はねサンプラザ中野くんとかパッパラ河合さんも一緒に踊ったんですけど、だけどやっぱりなかなかみんな覚えられない、年食ってくるとだんだん余計覚えられないそういう状況にもあったりするんですけど、でも結構